んにちは。岩手県花巻市のカジパルです。これは耐水性の研磨紙です。サンドペーパーとも言います。浴室の鏡の鱗取りや洗面台やトイレのこびりついた水垢の除去に最適です。ハウスクリーニングでは800から1000番の細かな目のものを使います。ご相談、お見積もり無料。お気軽にご連絡ください。